何度も同じ夢を見る。今日はその夢の話をしよう。その夢はいつも同じで、同じ瞬間に終わってしまう。とても広くて大きい世界。僕は空を飛んでいた。そんな夢、恥ずかしくなってなかなか言えたもんじゃないけど、そんな夢の中にいる僕は思っている以上にワクワクしている。君は空飛ぶヒーローを飼って、鼻で笑われたってもいいから、いつかは空を飛んでみたいと願ったあの日から、僕はこいつと空を飛ぶ。ている景色が全て同じ景色とは限らない。上を向いている人も下を向いている人もいて、見ている方向で全く違う景色になる。空は飛べないと誰かが言っても、空を飛びたいと言い続ける。見ている景色が自分を作るなら、僕はいつも上を向いて生きていく。